んは、たつみです。こんばんは、ゆみねです。あのさ何よ、何何あのさ、うん、タカとかいるじゃん何言ってんの、唐突だなタカそう、なんかちょっとね、いいお話を見たの。おタカ城って知ってます？お、知ってる知ってる。あ、やってる人、あの腕に乗っけてこう、あれだろ。そうそうそう、よくお祭りとかでいるじゃない。あ、いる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 。触らせてくれたりさ、うん、する、うん、人たちって、あの人たちってお祭りのためにいると思ってたの私あれなんかさ結構狩りとかやってるよね。え、そうなの。そうよ。え、そうなんだ。え、例えば何を狩るの。ウサギとかさ。ああ、そう、小動物を。あ、そうなんだ。そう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 、そういうのを、まあもともとほらそうやって食ってるわけじゃん、うん、さあ、そっかそっかそっか、うん、でそれをなんか鳴らしてうんうんうん、それであれで漁をする。そうか。いや、私すごいね、発見をして、発見っていうか何、なんかさ、ほら最近、最近っていうかもうだいぶ前からだけど、ムクドリだったりサギだったりカラスだったりがすごい都会で大量発生してさ、うん、また大量発生か。そうそう、バッタに続いてそうそう、大量発生も好きだな。そう、好きだね私それね、それとどう関係あるわけ。それで、なんかムクドリとかはもう本当に糞がすごくて、匂いとかも、あ、確かにみんな困ってたりとか。あ、そうだね。なんか公園とかもサギとかカラスがいっぱいで、うん、まあ、ゴミも散らかしちゃうし、うんうん、人に害を与えるからって言って、うん、そこでその鷹匠さんたちが活躍するんですけど、鷹、うん、を使ってないに追い払うわけ。そうなのよ。3人ぐらいでトライアングルになって飛ばし合うんですよ。鷹、うん、って鳥の中で王様じゃないですか、鷹、うんうん、とかは。だからカラスとかそういうちっちゃい鳥、ムクドリとかインコとかサキとかそういう子たちにとっては、まあ、王様が、そうそうそう、うん、王様がいるって思ったら逃げちゃうんだって。それで何、まあ駆除じゃないけど、そうそう、駆除の会社でね、会社、うん、そうそうそう、それを見て、わ、すごい発見したと思って、それでタツに知ってるかなと思って、お祭りにいるだけじゃないんだよって教えてあげようと思ったんだけど知ってたね。あのなあね、それでは今夜も参りましょう。はい、なかった今すぐ。タツにユミネの俺がやらなきゃ誰がやる。この番組は全ての日本人拉致被害者救出のために活動する特定失踪者問題調査会の提供で、札幌ラジオワンダーストレージ FM ドラマシティをキーステーションに、秋田コミュニティ放送敦賀 FM ハーバーステーション、米子だらず FM、 FM イズムをネットしてお送りします。さて今日の北海番外地だ。はい、今日はさ、うん、今噂の缶バッジプロジェクトって知ってる？おお、知ってるわ。なんかちょっと小耳に挟みましたよそのね、はい、まあいわゆる創業者だな、うん、仕掛け人ですね。そうそうそう、その代表やってる、はい、金子くん呼んでみよう。はい、金子さん。金子さん。はい、こんばんは。金子でございます。タツニーです。ユミネでーす。いや、実は今日金子くんに出てもらったのはさ、うん、調査会を救おうっていう一大プロジェクトをこれから立ち上げようって話なんだけど、はい、それでね、うん、金子くんはさ、まあ、いわゆる普通のサラリーマンなの。はい、そうですね。でもなんでそんなね、拉致問題に関心を持ったのかっていうところにちょっと興味を惹かれるんで、うん、聞きたい聞きたい。そもそも金子くんはさ、うん、埼玉の出身なのかな。そうですね、はい、あ、生まれも育ちも、うん、はい、
あ、ほんと、うん、はい、埼玉って金子って苗字多いの？一応埼玉発祥の苗字が金子。そうなんですね。そんな初めて聞いた。じゃあうちの猫ちゃんもじゃない？そうだよね、あいつも最後に歌ったんだね。そうだね、あ、ほんと、うん、多いわけじゃ、埼玉は。そうですね、あの入間が発祥らしいんですよ。あ、ほんと？金子って苗字は、うん、はい、なんか入間の方には金子駅なんて駅もあったりして。あ、入間ね、入間市。そんなの調べたことあるんだ。趣味が高じてと言いますか、あの、うん、いろいろ考古学オタクみたいなところがあって、え、そんなこと勉強してたわけ？ちょっとそんなことを、はい、趣味でやってまして。あ、そう、はい、それで金子家を調べてみたわけ。そうですね、調べてみました、はい、おーおーおー、そしたら埼玉が金子という名前が多いと。そうですね、うん、はい。でさらに遡るとどうなるわけ？その埼玉の入間を調べていくと、うん、こう出雲にこうルーツがあるんだなっていうことがよく分かる。出雲？出雲？結構じゃあ出雲大社があったら由緒正しい金子家なの。そうだよね。なんか奥出雲の方にちょっとちっちゃい神社があって、うん、そこの神社の名前から金子ってついたらしい。あ、ほんと、はい、じゃあこれ FM 出雲聞いてる人は金子さんって結構いるのかもしれない ね、 ね、 ねえ、ちょっと親近感が湧く方がいらっしゃるんじゃないですかね。ほんとだわ、うん、もう出雲大好きで2回ぐらい行ってるんですけど。あ、出雲大好きなんだ、はい、また行きたいんです。出雲でそのうち生放送やんなきゃいけねえからな。ねえ、うん、その時金子さん来る？だって本当だわもちろん自腹で ね、 ね、半分って売ろうかみんなで。そうだそれで何、じゃあ考古学が好きでさ、はい、考古学の仕事してるわけ？いえいえ、広告代理店で働いてます。あ、全然違うあれに行ったんだ。そうですね、考古学は本当趣味です。あ、趣味だったのね。じゃあ広告代理店では主にじゃあどんな仕事をしてたのかな。俺のいわゆる後輩だよな。そうですね、うん、インターネットのお仕事、ホームページ屋さんですね、平たく言うと。ああ、要はウェブデザイナーってやつか、はい、そうですね、もともとウェブデザイナーをずっとやってたんですけれど、うん、デザインの世界って日進月歩というか、そうだね、どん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 新しい感性が入ってくるので、うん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 、デザインとかそういうのを作るところは若い人に任せて、うんうん、私はちょっとディレクターみたいなポジションで収まってるという。あ、なるほど。あ、じゃあ、まあ、そもそもはそういう仕事だったんだけど、今度はまあいろいろそうやってやりくりするいわゆるコーディネーター役で今広告の仕事をやってんだ。そうです、はい、なるほど。俺と一緒だそれ。そうですね、うん、はい、結構いっぱい作ったもん俺も。お話はあのいろいろ伺いながら。そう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 、そうなんだよね、はい、それでだ。それが、うん、ね、その何、うん、なぜに一般のそういうサラリーマンをやりながら、まあ、今回ね、はい、その缶バッジプロジェクトというものをやるんだけど、なんで拉致問題に関心を持ったわけ？はい、ひょんなことから、あの特定失踪者の藤田進さんの弟さん、うん、あの藤田隆さんに出会うことがありまして、うん、はい、そうだよね、川口だもんね、うん、はい、住んでるところも近いので、うんうんうん、うん、じゃあ藤田さんがそうやって困ってるんだったら僕でなんかできることをやってみますっていう形でお手伝いを始めたような形です、うん、それまで拉致問題って興味あったの？知ってはいましたが、うん、特定失踪者とかは正直知らなかったです。まあそうだよね、普通そうだよね、はい、うん、それで何、じゃあ藤田隆がどっか街頭とかで訴えたりそういうのを見たりしたわけだ、うん、そうですね、うん、まあ本当にひょんなところで出会いがございまして、うん、いろいろ一緒に活動するように、うん、やっぱ藤田隆が喋ってることについて、うん、結構なんか感銘を受けることがあったわけだね。じゃあそうですね、はい、でもなかなかさ、こう自分でやれることがあったらやってみようって普通の感覚からするとさ、はい、まあハードル高くない？そうなんですかね、まあ、まあ、やろうと思うんだからそんなにハードル高くないのかな。なんか文句だけ言って何回何もしてないっていうのもどうかなと思って。ああ、なるほど。なんか自分ができることはなんかないだろうかと。で、うんうん、仕事もそういう広告業なものですから、うんうん、なんか作ったりとかそういうことはできますよっていうところから始めた感じ、うんうんうん、ああ、なるほど。
結構俺が関わったきっかけと似てるよな。俺も、うん、あのほら最初に入った時やっぱこうグッズを作ってもっと何とっつきやすくしようとかさ、はいはいはい、そういうことをすごい重要だと思ったよね。全く一緒です。そうだよね、はいはい、やっぱりほら普通の人から見るとさ、やっぱりどっかテレビの中の世界のことで、はい、ちょっととっつきにくい部分があるけど、はい、やっぱそういう何見せ方とかお知らせの仕方とかさ、こう手軽に感じてもらえるようなやり方って、はい、やっぱほら広告やってるといくらでもアイディア浮かぶじゃない。そうですね、うん、そういうのを考えるのが変な話、仕事みたいなところもありますので。そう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 、はい、じゃあやっぱりその自分の才能というか自分のやってきた仕事がもしかすると何か役に立つかもしれないっていうことだよね。そうですね、はい、おっしゃると思います。なるほど、それはすごいわ、はい、それで、じゃあ始まったんですね。そうなのよ、それで始まったんですね、うん、はい、そうです。ある時いきなり電話かかってくるような感じでさ、金子くんがね、はい、実はこういうことをやりたいんだけどっていうんで、その缶バッジの話が来たんだけど、うん、そもそももう缶バッジっていうのはその時点でさできてたんだよね。そうですね、7、8種類ぐらいは作ってまして、ね、うん、はい、これね、あ、そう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 、はい、それそれ白い恋人ね、白い恋人、うん、デザインでねはい、はい、それでそれはあのだどんなところで販売したりしてたわけ、あげたりしてたの。スクーカイ埼玉で、うん、まあ一部販売、若い方とかには差し上げたりとかしてて。ああ、なるほど。あのどんどんつけて拡散してってくださいみたいな形で、うん、もうあの高校生とかでたまに署名してくれたりする、男性も女性も、うん、男子も女子も、うんうん、あのいるんですけれど、うん、そういう人たちにはもう差し上げる。おお、うん、その時のそういう世代の子たちの反応というのはどうだったの。うん、そうですね、あの良好な反応は一応あるかなっていう感じです、ね。おお、手応えは大好きですもんね。学生はこういうの大好きですもんね。あの小学生とか、なんかお祭りの時かなんかに、うん、その署名活動をやってた時に缶バッジをあげたら、うん、もうその後それをつけて嬉しそうに跳ねていくみたいな。ああ、なるほど。わかるわかる、うん。そんなこともありました。ああ、なるほど。はい。まあその中でこういろいろね、何、まあ要は世代間のギャップってすごく感じるわけだよ、この問題でさ。そうですね。うん、そうするとそういう子供たちが喜んでそういうものをつけて歩いてくれるっていうことは、まあ当然拡散の効果にもなるしね。そうですね、うん、親御さんが見て考えてくれるっていうところも一つあると思いますし、うんうん、あとは、まあ、若い子がそういう問題があるんだっていうものを、まあ、ちょこっとずつでも勉強してもらえたらありがたいなって、ね、うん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 、はい、という思いがあったわけだね。そうですね、うん、それで何、この度こういうプロジェクトにしようって言ったのは、はい、まあ、もちろんあの金子くんの発想なんだけど、はい、それこそ藤田隆さんとかさ、はい、渋谷健さんとかさ、はいはいはい、山田さんとかこういろいろ関わってこういうふうにやっていこうぜみたいなで盛り上がってきたわけじゃない。そうですね、その辺の経緯はどうだったわけ。言っていいのかな、みんな酒飲みなんです。みんなで飲みに行って、うん、もう、うん、本当に盛り上がったんだ。こうやったらいいんじゃないか、ああやったらいいんじゃないかっていう話がありまして、うん、その中に調査会、まあ、昨今ニュースにもなった資金の話、はい、はい、大変ね、資金不足でございます。テーマとして出てきまして、うんうん、じゃあこれネットで販売したことって実はこの缶バッジってないので、まあそういうお声は結構頂戴してたんですが、うん、じゃあネット販売をしつつ調査会の方にこう寄付ができないかっていうところを合わせてやってみたらどうでしょうっていうのを、まあその4人で話し合って、うん、で、じゃあちょっといきなりお金の話を調査会にするのもあれだから渋谷さん一緒についてきてくださいみたいな感じで、うん、村尾さんと会わせていただいた。
なるほど。はい、いや結局やっぱ ね、なんかそういうところからこう始まることって多いよね。そうですね。うん。だから別にこれは決してさ、何ハードルの高い問題じゃないんだよね。はい、うん、まあ藤田さんなんか本当に近くに住んでるので、うん、ご近所さんがそんな目に遭ってるって話なんですよね。ああ、そういう感覚なんだ。うん、そうですね、うん。大事ですよ、そういうのって。はい。ねえ。また藤田さんの言葉ってちょっと心に染みるっていうか、そうですね、なんだろう、はい、かしこまってないし、すごくわかりやすくお話しされるし、はい、もうね、何度かご一緒させてもらって一緒に飲んだりもしたんですけど、うんうん、ああちょっとこんなんじゃダメじゃん、私たちが頑張んなきゃという気にはすごくなりました。なんか多分そういう4人でそういう会になったんじゃないかなっていうふうに。そうですね、はい、聞いてて、よく行われてる、まあ、今ちょっとコロナの関係で署名活動とかできてないですけど、そうですね、その、まあ、署名活動があるときはお疲れ様会という名目で、うんうんうん、まあ、ちょっと飲みに行ってああしようこうしようみたいなことを言ってる、うんうん、まあいいね、それはね、うん、何より藤田さんもすごい力になると思うし、ね、皆さんがこうやって一生懸命やってくれて、ね、うん、いいんですよね、うん、そこで金子くんの手腕を発揮されるわけだよ。そうですね、はい、うん、それでその話はまあトントン進むわけだ、うん、言ってみりゃ同業者だから俺も言わんとしてることがまあすごくよく分かって、うん、それじゃあ早速やってみようって言って、はい、まあ金子くんがじゃあこれウェブサイト作りますよって話になったんだよね、うん、でそれがいよいよこの放送が、はい、今やってるのはこれ初回放送が4月16日なんだけど、はい、4月16日公開でいいわけ。あ、いいですね、はい、もういいね、もうすごいじゃない、もう本日公開だね。じゃあ、うん、この放送が流れる時には公開しときます。あ、いいねいいねはい、本日公開で、それでシステムはどういうことになるのかな、はい、その缶バッチプロジェクトというのは。ですね、まずこのホームページにアクセスしていただいて、うんうん、お申し込みフォームがありますので、うんうん、そちらに、名前、住所、うん、電話番号、あとは缶バッチがいくつかのこう、コースみたいに分かれてるんですけど、うんうんうん、何々コースを何個みたいな形でオーダーをしていただいて、うん、で、送信をしていただくと。あ、なるほど。その後にですね、うん、調査会の方に振り込みをしていただきたい。うん、なるほど、なるほど。はい。うん、まあ、口座番号が、書いてありますので、うん、そちらの方に振り込みをしていただくと、うん、その先ほどのメールフォームと、うん、入金を、うん、付け合わせ、確認をして、うん、で、5月の、まあ、1ヶ月ぐらい募集期間を設けようと思ってますので、ゴールデンウィーク明けぐらいまでは募集をして、うん、そうですね、うん、はい、で、その後、オーダーのあった缶バッジの個数に従って制作をします、うん、うんうん、なるほど、で、発送をすると、そういう形です。あ、なるほどなるほど、なるほど、まあ、デザインがね結構可愛いからね、うん、女の子も着けやすいしね、うん、はい、ありがとうございます。これ金子くんがやったんだよねねえ、すごいですね、うん、かわいい、ね、ほぼ私が、うん、まあいろいろ素材とかは使ったりもしてるんですけど、うんうん、ほぼ私が全部作り、白い恋人のパッケージスキャンしてやったんだよね違います、違うね、そうそうそう、ね、違うんだって、はい、それやっぱりね、北海道出身者はこれを見たらもう、うん、あ、白い恋人だって思いました画像はねラジオだから見えないから、この時はFacebook とかに上げとくんでみんな見てもらってね、はい、でそのコースっていうのはさ、どんな感じ、缶バッジ、うん、まあね、値段もみんな気になるとこだと思うんだけど、
はい、どんな感じなの？今まで、福海埼玉とかでその配ってたもの4種類に加え、うんうんうん、今回ちょっとその特定失踪者問題調査会の支援プロジェクトなので、うん、はい、特定失踪者問題調査会で行っている、潮風のコールサイン、JSR というコールサインを入れたスペシャルバージョンを1個作りまして、おー、なるほど。2個セットで、うん、消費税送料込みで1000円という形で頒布させていただければと。なるほど。そうか、じゃあみんなの寒波の気持ちも込めていただくって感じかな。はい、うん。ねえ。そうですね。うん、私のところにも一銭も入りませんので。そうね。全部特定失踪者問題。そうなの。行きますので。ありがたいよね。なるほど。はい、ありがたいですね、本当に。うん、うん。もう早速、検索はなんて検索かければいいのかな。うん。ですね、検索ワードの設定が実はちょっとまだできておりませんで、うん、私が別途やってるYouTube のチャンネルがあるんですね。うんうんうん。これの名称が拉致問題解決チャンネルっていうんです。拉致問題解決チャンネル。はい。うん、あれですよね。ゆっくりさんが喋るやつですよね。そうです、そうです。すごいあれ、若い子に大人気なんで。うん、絶対見てくれると思います、あれは。はい。深く私も拝見しました。拉致問題解決チャンネルを検索していただいて、うん、スペース、スケジュールって言えますと、うん、私が作ってる、拉致問題解決のための活動スケジュールっていうサイトにたどり着くと思います。ああ、そうだね。いろんなとこでどんな活動やってるとかね。うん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 。はい。うん、そこに今回の缶バッジプロジェクトのバナーを貼っておきますので、うんうんうん、そちらをクリックしてアクセスいただくといいかなと。ああ、なるほど。はい。まあ、この先いろんなとこでこうみんなが目につくようなね感じでどんどん拡散していくと思うから、まあ、迷わないと思うけど、はい、うん、とりあえず拉致問題解決チャンネルに行ってもらって、そうですね、うん、YouTube の方に行くと動画ばっかりが流れちゃいますので、うんうん、スペーススケジュールみたいに入れて検索していただけると、うん、多分そのサイトにたどり着きます。なるほど、はい、いや、これは全国の若者に立ち上がってもらいたいな、うん、うん、またね、未知のみんな知らない世代に、ね、うん、人気が出るといいですね。本当心強いよ、なんか、うん、そんな予感がすごくしますね。はい、うん、いや、これはいい話、本当にありがとうございます。ありがとうございます。いや、もう金子君みたいに、ね、こういう普通の人がやっぱりこういう思いになってくれるっていうのが一番僕らにとってみればありがたいし ね、はい、そうですね、うん、そんな難しい問題じゃない、うん、誰でもみんななんか参加できるんだよっていう風になってくれるのが一番ありがたいかなと思います、うんうん、はい、そうですね、はい、うん、ということで今日は、はい、なんだろうな、ウェブデザイナーでウェブディレクターで救う会埼玉にも一応入ってて、はい、拉致問題に何か知らないけど関わるようになって関心のある民間人金子くんにお話を伺いました。はい、どうもありがとうございます。すいません、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。辰巳、あ、ユミネーの俺がやらなきゃ誰がやる。さて、今日の俺がやらなきゃ誰がやる。はい、何笑ってんだよなんか遠隔でもやるんだなと思ってあ、そう、まあ面白い。いや、今もほらみんなネットでさ、いろいろやってっからさ。そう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 、ね、そういえば、うん、
もう本当に新しい話です。昨日なんですけど、あの私結構あのネットの飲み会とかってよくテレビで、あの結構否定派だったのね。やってたよな、窓でみんなで乾杯なんてな、うん、そう、そんな寂しいなんて思ったんだけどね、うん、昨日やったの。やったのっていうか、うん、あの大人の部活でですね、あの野球ファンたちが集って、うん、あのネットで飲み会をしたんですけど、うん、開幕が全然長引いてますから、まあそうだよな、うん、ね、すごい楽しかった、ありだなって思いました。へー、うん、まあなんか集まってみんななんか喋る機会がないから、うん、いっぺんにみんなでわーっと話ができるっていう、うん、それも共通の話題で、うん、そうなのよ、いいかもな、うん、なんか皆さんあの一つずつなんか何もあれはなかったのに、みんなちょっとなんていうの、いろいろ催し物をご用意していて、うん、なんか出し物があったわけ。そう、出し物があったりして、まあまあ野球ファンなんでいろいろそのなんとか選手のモノマネやってとか、あとかあとは、うん、その場でプロ野球チップスを開けるっていう。ああ、それで何のカードが出たとか。そうそう、で、まあ、好きな球団のなんか、まあ、出身のところの飲み物を飲むとか、こういうのもあるよとか、うん、ここの球団とコラボしてるこのお菓子がとか、そういうのもすごい楽しかったかな、うん、意外とじゃあ時間潰せたんだ、うん、あの4時間も飲みました。意外といけんだね。いけるんだね。てかもうなんか、って思ってたの最初。すごい楽しかったわ。あ、そう。はい、ありでした。ありなんだね。うん、めちゃくちゃ面白かった。まあ、今本当なのはそういう何、いろんなことがネットを使ってみんなでやろうっていうのはすごく多いけどさ。そうですよね。なんかあの、ディズニーランドがさ。あ、そうそう。なんか、ね、あの、チュロス、そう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 、チョリスチョリスは違うよ、チョリースよ、それはなんだっけ、チュロスです。あ、チュロスか、うん。あれさ、美味しいじゃない。そうなのよ、美味しいじゃん、うん、あれがなんかブログでね、うん、レシピを公開したんだよね。すごいよな、うん、それでなんかみんなこぞって作ってるみたいなんだけど。お、そうなんだ、あれ、そんな簡単に作れんの、あれ。いや、結構難しいんですって。あれさ、あの星みたいな形にこう成形するのはさ、うん、どうすんの、あれ、型つったってクッキーの型じゃダメだろ。だってあれ型じゃなくて、あの絞り器に入れて、あ、むにゅーって出すんだ。そうです、そうです、そうです、それをあげる、はい、うん、あ、そういうこと。そうです、そうです、型ではなくて、ね、なんだっけあれ、うん、むにゅーってやる寒天みたいな、むにゅーってやんの、むにゅー、うん。あのむにゅーって出すやつよ。絞り器だと思ってたけど私。まあ要はそれを何、むにゅーって出したやつをどっかでチョキンと切って、うん、それでそれをあげるんだ、うん、そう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 。じゃあその、ね、その絞るやつがあれば誰でも作れんだ。うん、うん、そう、うーん、そうなんですよ。であのシナモンの香りとかああいうのつけるのは難しそうだけどな。でもほらシナモン売ってるしさ、それとシュガーと混ぜてさ、うん、かければいいでしょ。ドーナツの生地でいいのか。そうそうそう、中力粉使ってやるのかな、うん、うん、それで何、みんな何、ネットで作った作ったとかやってるの。やってるみたい。今ほらみんな子供もね休みだし、うん、親子でやったりしてて、うん、微笑ましいな。そう、でもすごい難しいんだって。あ、なんかどこが難しいんだ。いや、難しいと思う。やっぱ絞り器も難しいだろうし、うん、結構ね、あの焦げちゃう人が多かったり。あんな長いやつでも揚げる。あ、でもあれ短くすればいいわけじゃん。あ、そっか、別にあの長いのが全てじゃないもんな。そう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 、別にちっちゃくたっていいんだもんな。そうそうそう、あれはちょっとねびっくりした。私もやってみたいと思った。お、やってみよう、やってみ。うん、なんかね、子どもの学力は低下していますけど、うん、お菓子作りの能力は向上しているって言った人がいた。いや、確かにって思ったんですけど。暇だからね。
うん、そうそうそう。まあ定番のクッキーとかそういうのね。ほらなんかねテレビとかでも家で、ね、自粛だから家でご飯食べることが多くなったじゃない、だからレパートリーが結構増えましたとかっていう主婦の方とかもいて、ああそうかそうか、確かになと思って、私の酒のつまみも増えたもんね、工夫するようになるわけだ外行かねえから。そうだね、うん、そうそうそう、これでできるんじゃないとかっていうのがまたちょっと楽しかったり、なんかこの自粛中になんか楽しみをやっぱり見つけないと、結構ね、そりゃそうだよな、なんか事件あったでしょ、 DV とかさ、コロナで DV とか、増えてるっつってたよ。そうだよね、イラつくんだろうな、ね、やっぱな、ダメだよね、なんか楽しみを見つけよう、そうだな、その方がいい、その方がいい、そうだな、そういう意味じゃさ、いろんなミュージシャンがいろんなことやってくれてるじゃない。ああ、そうだよね。ね。レディーガガとかもさ。レディーガガやってんの？レディーガガね、18日ですよ。18日、これ絶対見ようと思ってんだけど、中継コンサートがあって、まあ、テレビとかインターネットで同時中継するみたいなんだけど、なんと出演者がすごいよ。何？誰？ポール・マッカートニー。あら。BB ワンダー、おビリー・アイリッシュ、すごくない？すごいじゃない。豪華アーティストが、まあ、各自宅、まあ、自宅スタジオかなんかでコラボするんじゃない？ We are the world だな。そうだよね。なんかちょっとそれを思い出しちゃった。あ、それをみんなネットでつないで、そう。それでやろうっつうんだ。うん、そうなの。へー、すごいよね、歌の力すごいと思っちゃった。本当だよね、ぜひお時間がある方は見ていただいてね。いや、それこそ日本だってほら嵐が自分たちのコンサートやったりさ、そうだよ ね、 ね、やったりね、大黒摩季もやってたよ。そういえば大黒摩季世代だな、はい、北海道の摩季姉さんですから。本当だよな、はい、何なんかね、結構感動しちゃった。あ、そうなの？あの即興で今なんかこう作ったよっていう歌、みんな我慢してお家にいようねっていう曲を作ったんだけど、なんかすごくいい曲だった。あ、そう。でね、なんかいつもは弾き語りをピアノでやるんだけど、弾き語りをするときはすごい死ぬほど練習するんだって。なんだけど今頭に浮かんだやつをその場で弾いて歌ったのは初めてだったって言って、みんなに披露するのは初めてだったっていう可愛い牧姉さんが出てました本当いやでもやっぱな、アーティストはそういうことできるもんな、そうですね、そういうみんな見て、まあ、じゃあ自分たちもお家にいようとかな、そうなるもんね、気分的にね。そうですね、あの笑ったのはさ、さだまさしがお前関白宣言ならぬ緊急事態宣言って歌やってたよ。嘘、関白宣言でもやってるよね本当そうよやってるじゃない、緊急事態宣言っていうのやってたもん。そうなんだ、どういうのなんだろう。やっぱりあのギターの弾き語りでさ、相変わらずズラだってのがすぐわかるけどななんかでも可愛らしいですよねそうよ、可愛らしい可愛らしい。そうなんだ、後で見てみよう。あ、そうよ、すぐ出てくると思うよ。そうなんですね、いろんなミュージシャンがないろいろやってるから、うちらもやるか、やるかなあどうせなら、はい、ねえ、なんかなのにとかもさ、タツに歌って女性の人はカラオケバージョンにしたりとかもできるじゃん。あ、できるできる、ちょっとボサノバギターでな、そうそうそう、とかね、そのパート分けとかでやるとさ、いろんな人がコラボしてくれたりとか。そうだわ、楽しいかも。あ、作るかそれ。やろうか、こんな機会はめったにないじゃないですか。そうだわ、俺やらばー、実は私もちょっとやったんですけど何いやちょっとね、私事ですけども、おばあちゃんがね、亡くなっちゃったんですよ、北海道の。あ、本当。コロナじゃないよね。
まあ、コロナではないと思いますけど、まあ、でもまあちょっと肺に水が溜まったりとかして、あ、そうかそうか、まあまあまあ漏水もあるんですけどね、うんうんうん、で、まあこんな状況なんで、うんうん、まあ、最後のお別れの会には参列できなかったんです。残念なの。そうだよね、今お葬式もやめてくれとか言ってるもんな、うん、そうなんです、そうなんです、うん、それで、うん、お葬式もでき、まあお葬式も簡単に済ますから、ね、まあ、帰ってこれる時にとりあえず帰ってきたらいいんじゃないっていう風に言われて、うんうん、今回行くのはちょっと断念したんですけど、ね、やっぱりちょっともやもやしてて、すごいお世話になったし、去年最後に会った時はなんかこれが最後になるかもしれないから一緒に写真撮りたいって言われて、おう、うん、なんかその時にあって思ったんですけどね。あ、まあでもおばあちゃん的にはあれだよな、うんうん、もう自分持ってなんとなく思ってたんだろうな、そうなのかもしれない、うんうん、だからなんかちょっとね、すごいいろいろ思い出があったし、うん、ちょっと前におじいちゃんの方は先に亡くなってるんですけど、すごく、ラブラブな夫婦だったんで、うんうん、まあ、多分今頃ね再会できてすごいいろんなお話でもしてるのかななんて思ってはいるんですけど、うん、そのおばあちゃんに、そうです、なんか歌を届けたいなと思って、うん、あ、それは一番喜ぶんじゃないかでもまあいつも演歌ですけど、うん、まあ、ちょっと演歌締めっぽくなるんで、うん、シャンソンで、シャンソン、はい、シャンソンでちょっとおばあちゃんに届けって YouTube にあげたら結構皆さん見てくださって、あ、そうそうなんですよ、ちょっとそれ嬉しかったかな、その曲今日は書けようか、じゃああそうですか、うん、それもいいじゃない、おばあちゃん追悼で、はい、ね、そんなこともありまして、ね、まあでもな、そうやって、うん、そのまあ、ユミニアは歌手だからそうやって音楽を使って、うん、いろんな発信の仕方ができるから、うん、まあ、まあね、わかんないけどね、聞く人が聞いてなんか不謹慎って思われる方もいらっしゃるかもわかんないけど、うんうん、でも私なりの、まあ、弔いというか、うん、いいんじゃないそれ、祭りの仕方かなと思ったので、うんうん、はい、まあ、今だからこそできるっていうのもあるしね、そうですね、じゃあぜひみんなそれも聞いてもらおうよ、うん、まずじゃあ俺やれてちょっと書けるから、はい、ということで今日はこんな時だからこそネットを使ってなんかやろう、うん、というお話でした、はい、アツネーユミネーの俺がやらなきゃ誰がやる。さて今日の家族の絆だ、はい、今日は、はい、さっきもさ、うん、名前が出たけど、はい、藤田隆さんのね、はい、お兄さん、うん、1976年に埼玉の川口から、まあ、アルバイトに行くと言ってね出かけて、はい、そのままいなくなってしまった藤田隆さんのお兄さん藤田進さんについてお話をしたいと思います。はい、まあ、藤田隆さんのね弓根も何回も会ってるしね、さっきもそういう話になったけど、はい、ちょうどねこれを撮った時は、はい、埼玉のその川口ね、うん、藤田、隆さん、まあ、スームさんが当時住んでいた近辺の調査をしていた時に、はい、現場で収録したお兄さんへの呼びかけを、うん、とりあえず聞いてもらおうか。はい、北朝鮮でこの放送を聞いているであろう多くのラジ会社の皆様、私は埼玉県川口の藤田隆と申します。私の兄藤田進む、もうおそらくこの放送を聞いていればぜひ聞いてください。
今日は自宅の前に多くのマスコミの皆様、あるいは関係者、支援していただいている皆様が来て、その現場調査というのをやってもらっています。で、川口にはもう今分かっているだけでも5名の拉致、あるいは拉致にされたんではないかなという方々が分かっております。そして私の兄に関する、藤田進に関する写真、兄の写真がすでに8年前に北朝鮮から日本に届いて、もう本人であることが鑑定の結果分かっております。ですから間違いなく北朝鮮のどこかにいるということは確信を持っておりますので、ぜひ、まだどれぐらい時間かかるか分かりませんが、日本全国民がですね、この北朝鮮の拉致問題、注意深く関心を持ってくれていますので、もうしばらく北朝鮮で頑張って待っていてください。そして拉致された多くの日本の皆様、必ず日本は皆様を助けるという強い意志を持って今全国の方々が動いてくれています。もうしばらく待っていてくださいという呼びかけなんだな。はい、まあ、藤田さんはね、いつ話してもこうしっかりね、要点を得る話を ねしててね、分かりやすいしね。そうなんです、そうなんですよ。何も知らない人でも本当に分かりやすくお話してくれて。そうなんだよね。本当にお上手に。まあ、金子くんがね、はい、共感してさ、こう活動に参加しようって言ったのも分かるよね、こうやって聞いてみると。はい、すごい分かりますね。また川口は本当に多いんですよね。そうなんだよ。まあ、もともとね、あの川口っていう立地はさ、はい、あの朝鮮総連もあったし、うん、あの芋の工場ね、キューポラのある町って映画で前も話したけどさ、うん、ね、まあ、在日の方がとっても多くって、はい、もちろん全員がみんな悪いわけじゃないけど、うん、まあ、そういうところを隠れ蓑にしたりね、はい、して何かこういろんな工作をやってたんじゃないかなと思われるようなことがいっぱいあるわけだよね。まあ、その中で起きてることなんで、まあ、非常に高いし、今のメッセージの中でも言ってた通り、写真が出てくるんだよね。これ見たことある人たくさんいると思うんだけど、テレビでもやりましたもんね。ほんとね、衝撃的な写真でね、まさにこれは本当にお兄さんじゃないかって言って、うちでもあの鑑定をやったんだけど、ほぼ間違いないと、はい、うん、で実は埼玉県警も鑑定をやっていて、うん、間違いないって言ってるんだよね、うん、ところが政府認定もされずに今でも放置されていてね、いやー考えられない。で、まあ、その後いろんな話が出てきて、北朝鮮での目撃情報もあったり、都内のね病院に監禁されていて、はい、そこから北朝鮮に連れて行かれたんじゃないかっていう、まあ、そういう証言をする人間がいたりね。まあ、ほぼ拉致とも言っていい、はい、まあ、そういう方なんだよね、藤田進さんっていうのはね。はい、まあ、それに藤田隆さんもこういう人がいるんだよということをみんなに知ってもらいたい、はい、まあ、それが特定失踪者というね、うん、政府認定されない拉致の可能性がある人という枠の中でいて、はい、まあ、その中にもたくさん藤田さんに近い人たちもいるからね、もっとこの問題を知ってほしいっていうふうに、まあ、訴えてるんだよね。結構川口は盛んにやられてますよね、署名とかね。あのボランティアの人たちもすごく積極的だし。そうですよね。あのユミネの大ファンの秋吉さんとかね中心になってね、はい、一生懸命頑張ってくださってますよね。本当に頑張ってくれてるから、私もそういう認識でいたんですけど、去年かな、川口である方のお誕生会でミニコンサートをさせていただいた時があるんですが、川口市ですよ、でもそこに来てる方たち結構お年が上なのに、川口でそうやって連れてかれた人がいるって言ったら、みんな、え、海がないのにって言ったんですよ。あ、やっぱりそういう認識なんだよな。そうなんですよ、だから、って思って、あんなに積極的に皆さんされてるのに、
やっぱりこう関心を持って署名してくださったりする人たちは本当に、まあ、ごく一部なのか同じ方が多いのかっていうことなのかなっていうふうに思って。そうだな。その時もあの、まあ、お誕生会でしたが、うん、なんでなんでってすごい言われたんで、うんうん、説明させてもらったんですけど、うん、そうするとやっぱりみんな興味深く、え、そうなのっていう、もう皆さんびっくりされてて。そうだね、また新しい人たちにそういう認識を持たせたっていうのはすごいじゃない。うん、うん、まあね、あの、まあ、お誕生会だったのにちょっともし分けなかったかなとも思ったんですけど、でも逆に私も知らない人がいるんだってすごいびっくりしちゃって。そうだよな、まあ、でもなんか一般目線で行こうと思ってたんだけど、うんうんうん、やっぱりちょっと私も偏った見方をしちゃってたのかなって思ったので、そこでまたちょっと軌道修正して、うん、一般の人目線でやっぱりまたやろうっていう気持ちになりました。そうね、はい、うん、やっぱそこが一番大事だと思うから。そうですね、うん、やっぱりいかにハードルを下げてみんなの身近な問題だっていうことを知ってもらう、うん、そういうふうにしていくっていうことが本当に 大切だと思うんでね。だね、うんうん、まあ、そういう意味では本当藤田さんも一生懸命お兄さんのためにね、はい、活動してくれてます、はい、今日は1976年に埼玉県の川口から出ていなくなった、うん、藤田進さんの弟さん、藤田隆さんの呼びかけを聞いていただきました。はい。松姉、由美姉の俺がやらなきゃ誰がやる。さて今日の音楽紹介だ。はい、さてシャンソンだよ。シャンソン、シャンソン。いや、シャンソンって言っても、まあ、日本語も入ってるんでそんな聞きづらくはないとは思うんですけど。何淡谷のり子みたいなあんな感じ。三輪明宏とか。いやいやいや、あんな大御所な感じは全くありませんで。あ、そう、ちょっと拳入ってたらごめんなさい。あ、わかりました。何、タイトルは何なの。タイトルは、うん、モンデューっていう私の神様っていう曲なんですけど、おご存知かわからないけど、まあ、一番有名な歌手がフランスのシャンソンの歌手がエディット・ピアフっていう方がいらっしゃるんですけど、うん、の方が歌ってた曲なんですけど。はい、じゃあ紹介してください。はい。それでは、浅見由美子で、モンデュー、私の神様。Le temps de s'adorer
モンデュー、私の神様でした。自分で紹介するのめちゃくちゃ恥ずかしいな。恥ずかしい。まあでもさ、うん、聞きやすいよ。あ、そうだよね、うん、そうだよね。てかもうシャンさんってもうほぼ語りなんで、そうよ、私はもう歌い上げてしまって、うん、結構いつも歌いすぎって怒られてたタイプなんで。そうよ、拳入ってるけどな。もうシャンさんも始めるにあたっても、まあ、石井先生っていう大御所がいるんですけど、うんうん、もう亡くなりましたけど、その先生に、あなたフランスのシャンソンできるって突然言われて、うんうん、やったことないですっていうか、あんまり聞いたこともないですって言ったら、フランスでいう演歌だからできると思うわ、やっちゃいなさいって言われて、うん、それがきっかけでちょっと歌うようになり、まあだからな、普通の 演歌じゃねえ、普通のシャンソンの歌ってる人とはまたちょっと違うから、うん、かえって普通の人にはとっつきやすいよな、きっとな。あ、そうかもしれないですね、うんうんうん、なかなか良かった。 ありがとうございます。今日はユミネのシャンソン聞いていただきました。はい、ユミ姉の俺がやらなきゃ誰がやる。さーて今日もエンディングだよ。はい、でまあユミ姉もさ、はい、まあ普通なら飲むのが商売だからな、だいたい飲む方が先なんだけどさ、今さ、はい、アルコールが足りないからっつってさ。そうなのよ、私も自粛してますよ。あ、そう、アルコール消毒してんじゃないよな、はい、ちょっとたまに喉はね、アルコール消毒しないとね。大変なんで。今な、そのお酒を使って、うん、はい、手の消毒をしようっていうニュース見た？ああ、見ました、見ました。あれ、すごいよ、ね。うん、俺が見たニュースはね、うん、77度のお酒を使って、うんうんうん、やる、今、揮発性が高いから、うんうん、それを使って、で、手の消毒をしようっつって、うん、そうだよね、うん、あれちょっと薄めないとね、あれだよね。そうそう、今ほら、うん、お店が自粛して閉まってるからさ、うん、お酒が売れないから、うん、もうとりあえず酒蔵の半分はもうとりあえず、うん、閉じて、うん、それでその消毒液を作るっていうすごい立派な酒蔵があったよ、うん、まあ、すごいね、うん、いやそういうところでもやっぱ頑張ってもらいたい。本当だよね、だからアイディア次第でさ、うん、いろんなところがほらマスク作ったりさ、うん、ねえやってるじゃない。うん、なんかスナックのお姉ちゃんたちが一生懸命マスク作って売ってるとか、そういうニュースもあったもんね。そうなんだ、うん、もらったんじゃないの。ちょっとね、ちょっとおしゃれっぽいんだよやっぱり。え、そうなんだ。生地なんかもほら工夫しちゃってさ、うん、なんかちょっとタータンチェックの生地だったりとかさ、うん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 、割とね、それをね、うん、例えばブラウスとこうコーラボコーディネートするわけよ。ああ、なるほどなるほど。結構いいよあれ。
まあそれをちゃんとねあのお店開けないから、それをあの店頭販売したりしてね、ああなるほど、いいね。そっか、マスクといえばさ、マスクね、アベノマスクさんはさあれもうすぐ来んじゃないの、もうすぐアベノマスク、あ、アベノマスクさん、そうですね、見たといえばそれネットの話だろ。はい、はい、見たよ、な、見ないわけないじゃんあれだってこれ言っていいの、いいよね、うん、いいよ、あれ何、あの星野源のやつにね、コラボしましたよね、阿部さん、賛否両論なんだろ、だってうん、なんか多分本人は好感度を上げようとしたんでしょ、うん、いや多分あれでもさ、正直言ってあれ好感度上がらねえと思うんだけどな俺はな、ねえ、叩かれる原因だよねだってさ、なんかものすごいこう立派なソファーに座ってさ、そうなのよ、優雅にね、優雅に犬抱っこしたりなんか、お紅茶みたいなのをお飲みになりましてね、そうそう、お紅茶ね、お紅茶お紅茶なんかをね、うん、でなんかワンちゃんをねこう撫でたり、そう、ね、毒素を撫でたりね、あれ何、どういう意図なんだろうな、あれうちで一応お家にいようっていう曲のうちで踊ろうか、だけど家にいようということでされたんだと思うけど、だってうちで踊ろうに全然合ってないもの、いや私だったらなんかああいう人たちっていうのはアドバイスをしてくれる人はいないんですか何秘書官とか、うん、あ、私だったら、うん、あの総理、ちょっとこれをお願いしますって言ってこう豆絞りを渡し、うん、あのお家で踊ろうなんで土壌すくいでもさせようかと思いますけど、出た、それは俺にやらせたのと一緒だろそれ似合うからとか言って俺にやらしたろ、それも下手だってお父さんに怒られたよね、そうそう、なんかまあ店の売り物のバンダナ勝手に開けてこれかぶってとか言ってそう、金兄ちゃんとかのね、かき金の勝手に開けてこれかぶりなさいとか言ってさ、俺にやらしたじゃないそんなことあったね、それを何安倍総理にもやらせるわけ、はい、その方が好感度上がったのに、あんなお紅茶なんかお飲みになっちゃってさ、確かにな、ちょっとなんかさまあ考えによっちゃみんな自粛して仕事がなくなっちゃったりとかさ、うん、結構苦労してみんなね、うん、やってるのに、うん、なんかあんな優雅な姿を見せるっていうのはあんまり良くないな、と感じた、ね、うん、なんかさ歌うとか踊るとか一応コラボしてくださいっていう内容だったから、そうよ、そうすればいいのに、それもなく、うん、ただ自分のこうなんか家にいる姿を映しただけだったじゃない、あれはちょっとダメだよね、ねえ、あれ何さ、了解取ってんのかね、なんかね星野源がね、うん、多分事務所に安倍総理から事前連絡などはありませんっていうのをわざわざ出してたよ、うん、だからなんか一緒にするなみたいな感じ、あー、なんだろう、そうなの、やっちゃったな安倍総理、やったねと思って、一生懸命なのにさあは分かるんだけど、なんかね、おかしい方向にね、うん、今日はなんかな、ネットでいろいろやろうなんて話したけどな最後にオチになっちゃったな、これな、そうだね、うん、ごめんね安倍総理、うん、もうちょっと安倍総理考えましょう、そう、相談して私たちにね、そしたらもっとみんな自粛すると思うからそうだよね、うん、それでは皆さん、また来週、また来週、全然合わねえな初にユミネーの俺がやらなきゃ誰がやる、この番組は全ての日本人拉致被害者救出のために活動する特定失踪者問題調査会の提供で、札幌ラジオワンダーストレージ FM ドラマシティをキーステーションに、秋田コミュニティ放送鶴ヶ FM ハーバーステーション、米子だらず FM、 FM 出雲をレッドしてお送りしました。街の日々